70年代のシンデレラ浅田美代子。 TBS ドラマ時間ですよのお手伝いさん役の公募で2万5000人の中から選ばれた幸運な女の子としてデビュー。僕の口からこんなこと言うのなんなんだけどね。国はどこ？群馬です。四国の長州に行ったく三日月村です。聞いたことある。おお、ねえ、あのあなた有名な。東京で精一杯働くつもりです。よろしく。そのキャラクターのアイドルとなっていった。そして番組の挿入歌赤い風船も大ヒット。73年には日本レコード大賞新人賞を獲得。まさにシンデレラのようにスターへの階段を上っていったのだった。あの子はどこの子、こんな夕暮れ一枚のキャラクターを生かし、ドラマにバラエティにと活躍を続けているのです。70年代アイドルの主役、明日は片平渚。愛くるしさナンバーワン片平渚。スター誕生に出演したのがきっかけとなり歌手としてデビュー。輝く大きな瞳に伸びやかな体、健康的な愛くるしさでたちまちアイドルスターの仲間入りを果たしたのでした。その人気の勢いはとどまるところを知らず、当時新曲の発表は3ヶ月に1曲というハイペースだった。78年頃からは女優へ転身。その才能を大きく開花させたのでした。70年代アイドルの主役、明日は伊藤咲子です。ウェディングドレス。うわー、お、育っちゃいました。おーねThank you.
Yeah.